踏切で急行電車と乗用車が衝突しました。埼玉県春日部市の踏切で今日午前、東武野田線の急行電車と乗用車が衝突したと119番通報がありました。消防などによると、乗用車に乗っていた大人1人と子ども2人が怪我をして病院に運ばれました。東武鉄道によりますと、乗客乗員に怪我はないということです。埼玉県警が身元や事故の原因を調べています。